そうに見えるけどね。いやそうでもない。ほんとうまい。家でこんな本格的なもの。美味しいね。ししとうすごい美味しいよね、今年のやつ。今年うちの野菜全部本当に美味しいね。うん。味噌ズッキーニ、おやきって感じだね。あ、そうだね、確かにね。おやきにズッキーニ合いそうやな。それは絶対合うね。ね。だってナス美味しいもんね。
噌汁もうまい。良い出来ですね。いやうまいな。年々うまくなってきでする。うわもうすぐにカレーを追いかけなきゃ。これはねベジカレーなんだよ。うわオクラだ。うまっ。うまいね。確かにチーズが贅沢だわこれ。でしょ、んなんかチーズをもうゆって噛んだ時が幸せだよ最高だねこの瞬間。ね。この鶏お弁当で食べたいね。梅っぽいね。そうでしょ、うんちょっと香るよね。なんか上品な照り焼きっていうか。早いね。
カってこんなうまかったか最近好きになったんじゃないの？またまた。これもマヨネーズより好きかも。なんか高級マヨネーズって感じだよ。なんかね、うちょっとだしっぽさも感じるよね。ん、感じる感じる。美味しいね。トロトロだ。冬瓜ってうまいね、やっぱね。ね。よく食べるようになった。そうか。ほとんど食べたことなかったって言ってた。そうそうそう。
ますぎ。トウモロコシは間違いなく美味しいですからね。うまっ。きゅうり夕方も3本取れた。アベレージ5本ぐらい。まあそうだね。っていうことは1ヶ月で150本だ。取れるかね。いやそれ取れてない？かもしれん。毎日きゅうり丸かじりしとるもんね。だしっぽい味するね、冬瓜ってやっぱね。うん。もう一回言ってる気がするけど。昆布だしっぽい味するよね。